さて、今日はフクロウポケモンの夜のズクさんを使っていくぜ。おや、また珍しいというか対戦で見ないポケモン連れてきましたね。そう、このポケモン剣立てにいたのかってレベルで誰も使ってないんだけど、実はかなり強いんじゃないかって私の中で話題に。あんたの中で話題って、誰も話題にしてないってことやんけ。でもこの夜のズクさん剣立てで強化された上に、環境にも刺さってると思うんだぜ。本当に強かったらみんな使ってると思うんですけど。夜のズクさんが使われてない最大の理由、それは多分、みんなこのポケモンの存在忘れてるからじゃないかな。あんまりだ。というわけで、そんなポケモンを追ったなランキング上位の夜のズクさん。そのランキング完全にあんたの偏見やんけ。サトシの色違い夜のズクの影響で絶対ファン多いでしょ。ちなみにこのランキング1位はフレフワンです。サンムーンの終盤までこのポケモン知りませんでした。よくそれで今までポケモン実況者やってこれましたね。とりあえず全国のフレフワンファンに謝りましょう。フレフワンファンって単語、言いづらくないか？はよ夜のズクの話に戻れや。夜のズクさんが今強そうな理由はいっぱいあるんだけど、まず剣立てから新しく悪巧みを覚えて、アタッカーとして使えるようになったんですわ。ほう。確かに積み技のない今までは非力でしたからね。しかしお相手のパーティーにもいる飛行タイプのトゲキッスは、悪巧みを覚える上にパワーも素早さも高くて、夜のズクさんが使われないのも納得がいきますが、そんな発想は凡人中の凡人。あんた今日偉い上からやな。なぜトゲキッスじゃなくて夜のズクなのか、この試合で分からせてやるんだぜ。まあ期待です。選出はダルマさんと立ちふさぐまさん、そして夜のズクさんかな。お、トレーナーカード新しくなりましたね。ああ、やっぱりセンスの塊だぜ。この程度のクオリティでよく自画自賛できますね。それではお相手さん、対戦よろしくお願いします。ちなみにお相手さん順位2桁の人だったから、これに勝ってバチコリ順位を吸収していきたいな。さあ初手はヒダルマさん対ミズロトム。これ立ちふさぐまさんから入るべきだったな。ちょっと不利な対面ですね。まあでも引くに引けないし、ここは少しでも削れる岩石封じかな。それにしても夜のズクさんの種族値452に対して、トゲキッスは545。トゲキッスより優れてる点って本当にあるんですか？はあ、これだから近頃の饅頭は、近頃の饅頭ってなかなかのパワーワードですけど。まず夜のズクさんの特性は色眼鏡。これはタイプ相性今一つの相手に攻撃を当倍で通せるのさ。お、つまりロトムや鋼タイプにも飛行技が半減されないわけっすね。さあお相手の2体目はドリューズ。お、カバドリの砂選出かな。と思ったけど、お相手さん特性砂かきじゃなくて型破りか。砂偽装構築ですか。まあ岩石封じ見せたし、こっちが特性ゴリ夢中ならその出し方は正しいけど、あいにくダルマモードだから技の切り替えが可能。こうやって油断させて炎のパンチがぶっ刺さって。ダルマさんより早いってことは、お相手さんスカーフ持ってますね。スカーフくらい痛くも痒くもねえし、まあドリューズのスカーフは警戒できて当たり前ですよね。もちろんだぜ。その間なんすか。立ちふさぐまさん降臨です。火炎玉発動してないと畑2回で落とせるか不安だし、一発ブロッキングで牽制入れようか。ダメージ計算したら、根性発動してなくても畑2回で倒せるんですが。ダメージ感覚がバルドン。ほら、隙見せるからロトムに惹かれたじゃないっすか。てかお相手さんロトムもドリューズも色違いですね。私は色違いに興味ないって動画で何回か言ったんだけど、純白の巨大ゲンガーさんだけはマジでかっこいいと思うから、今日のパーティーのゲンガーさんは色違いの巨大個体なんだぜ。ダイマックスでも色が変わるのマジで優遇されてますよね。さあ根性から元気。いやー、落ちないかこれかなり苦しくなってきたんじゃないっすか？やっぱりブロッキングじゃなくて畑打つべきだったな。時すでに押すし。夜のズクさんでスカーフドリューズの相手はきついので、ここは耐えてくれないと困る場面ですが。この立ちふさぐまさん、玉耳密球のじゃれつく耐えるようにかなり防御に振ってるから、自身でも耐えてくれると思うんだよな。スカーフドリューズに瓦割り入れるの結構流行ってますが、瓦割りだけはやめてほしい。おっと、自信、耐えろー。はい、神まんじゅう。神なのはまんじゅうじゃなくて立ちふさぐまさんなんだよな。HP13 残ってるってことはやけどダメージも耐えるんだぜ。これは耐久調整が生きてきましたね。スカーフ叩き落としたから上取ってドリューズも突破。お相手のロトムは耐久振ってそうだったので、多分夜のズクさん素早さ勝ってるし、これ実質夜のズクさんと相手の3体目の対マンですね。立ちふさぐまさんお疲れ。よく踏ん張りました。さあお待たせしました本日の主役、夜のズクさん降臨です。お相手の3体目はトゲキッス。図らずしも最強の飛行タイプを決める戦いになっちゃったか。てか夜のズクさんの持ち物、これ弱点保険じゃなくて空振り保険ですか？ご名答。夜のズクさんの最大の武器、それはタイプ一致の破壊光線、ではなく、催眠術なのだよ。
催眠術の命中は6割ですが、外すと空振り保険で素早さが2段階上がります。しかも夜のずくさん特殊耐久が結構あるから、耐久無振りでもキッスのダイジェット耐えますな。へえ、耐久あるのは意外っすね。空振り保険のおかげで催眠術は2回打てる。つまりラムさえ持ってなければ 84% でキッスを眠らせられる。やるしかねえよな。確かに試行回数は2回あるものの、起きる可能性も含めるとこれ5分ってとこじゃないっすかね。よし、これがあると思ってたんだよな。お相手さんロトム式？これダイマックス読みでターンを消費させたかったんじゃないかな。なるほど。だがこの夜のずくさんの前での悠長な行動は、命取りなんだよな。お相手視点夜のずくさんが何してくるかわからないのもあってか、ノーリスクで催眠術を打たせてくれました。空振り催眠でしっかり相手を寝かせつつ、悪巧みを積んでダイジェットで全抜き。これができるのは夜のずくさんだけなんだよな。ほほう。その方法って進化前の方法とかけたのか？なわけないでしょ。ただの相槌です。だよな、そんなにギャグセンス高いわけないもんな。これでギャグセンス高いって思ってるあんた結構重症ですよ。悪巧みでトゲキッスを貫く火力は十分。あとはトゲキッスの上取ることが大事だから、ここはダイジェットで素早さ上げに行こう。素早さ負けてると大魔終わった後に、エアスラヒルミで負ける可能性がありますからね。負け筋は、しっかり潰すよ夜のずく。一句、できちゃったな。その寒い潜入さえなければこのダイマックスシーンも入るのに。ちなみに催眠術をはじめ、夜のずくさんはエスパー技をたくさん覚えるから、エスパー飛行タイプだと思ってる人も多いらしいんだけど、実はノーマル飛行タイプなんだぜ。へえ、私はエスパーじゃなくてノーマルって知ってましたが、知らない人もいるんですね。少し前の私のことです。お前かい？あんた本当にポケモン実況者なんか？ノーマルタイプってドラパルトやミミッキュのゴースト技しかせて、今の環境で結構優秀なんだよな。同じノーマル飛行タイプのゴーグルは使用率かなり上げてるし、夜のずくさんがこれから増える未来もあるかもしれませんね。さあ飛行タイプの王、トゲキッスが戻ってきました。さあ夜のずくよ思い出せ、そんなポケモンおったなランキング上位とか呼ばれた屈辱を。それ言ってるのはあんただけや。強化されたにもかかわらず誰にも使われてない悲しみを。ハヤブサの目は狙った獲物を逃がさないんだよな。フクロウのことちょっとカッコつけてハヤブサって呼ぶ恥まんじゅう。大アタックは相手の素早さを下げる効果もあるので、トゲキッスのダイジェットで素早さ抜かれる心配もないぜ。トゲキッスは当然大ボールから来ます。その大マターン稼ぎなどこの夜のずくさんにはあまりに無力。でもトゲキッスの特防もなかなかですからね。悪巧みを積んでるとは言っても夜のずくさんの火力で貫けるんでしょうか。食物連鎖の頂点に立つポケモンはな、このハヤブサなんだよな。ほら夜のずくさん、普通に半分以上入るとは。そして夜のずくさんの特殊耐久もとくと見るがよい。家庭。マジで大魔なしでも耐えるんですね。物理耐久は微妙だけどドリューズの大ロックも耐えるしな。そして破壊光線の威力は大アタックと同じ150。ダイマックスが溶けてもトゲキッスを飛ばすには十分な火力です。この初代から受け継がれる奥義、破壊光線で撃ち落とせ。違う、空振り保険は破壊光線用じゃねえ。持ち前の特殊耐久で、耐えろー。何やってんだー。狙った獲物は逃がさないフクロウの目。こんなでかいトゲキッスさえ見えてませんでしたか。それではお相手さん、対戦ありがとうございました。恥なのか？結局お前も恥なのか？人より何倍もいい目をしてるフクロウが、普通の10倍以上の大きさの大魔トゲキッスを見失うとは。せっかく飛行タイプの王となるチャンスだったのに、気を取り直してやるしかありません。今回のお相手さんなんだけど、ガオガエンとかアーマーガーをクッションにしつつ、他のポケモンで圧をかけてきそうかな。ほほう。あ、これは進化前の方法とかけたわけじゃないですよ。そんなセンスのないギャグ誰も期待してないから安心してくれ。おめえが最初に言ったんだよ。で、こういうガオガエンやアーマーガーみたいな火力のないポケモンには、催眠術が打ち放題。アーマーガーは鋼タイプですが、夜のずくさんは特性色眼鏡なので、悪巧みからエアスラで勝てるってわけっすか。そう、しかも空振り保険も含めれば、お相手のポケモン全員に勝てるポテンシャルがある。おう。私のパーティーローブシンで崩壊しちゃうから、初手夜のずくさんから入って、あくびでサポートできるヒヒダルマさんと、技の通りがいいゲンガーさんでいこうかな。今度こそ夜のずくさんに期待です。まあ動画の冒頭では影の薄いポケモンみたいな言い方はしたけれど、私最初にやったポケモンシリーズが金銀なんでね。夜の草むらで出てくる方法ってめちゃくちゃ思い出深いんだぜ。へえ、そうなんですか。まあ確かにちゃんと育てた記憶はないんだけど。ないのかよ。御三家一月だけレベル上げちゃう系キッズだったんだぜ。だから御三家の動画いっぱい上げてたんですね。それではお相手さん、対戦よろしくお願いします。
やっぱり私のパーティーには老武神出したくなるよな。初手に来やすい火だるまや立ちふさぶま警戒でしょうね。さすがにここ突っ込んでこないでしょ。交代先に催眠術さしていこう。催眠中というレッテル貼られなければいいんですが。おいおいおい、特防ペラップのジュラルドンで勝てるとお思いか？特防ペラップとかいう新しい饅頭用語。ダメージ感覚ガバルドンと一緒に流行らせよう。それも別に流行ってないっすよ。っていうわけでおねんねコロリン侍。どうして催眠術は当たって破壊光線が当てられないのか。てかこれ夜の族さん止まらなくなるぞ。ここは確定眠りなので悪巧み安定ですね。しかもちょうどジュラルドンということで、本来鋼タイプは夜の族さんのメイン技、ノーマル飛行両方半減だけど、特性色眼鏡だから、ジュラルドンごとき余裕で飛ぶぞ。おう。これ大魔しなくてもジュラルドンエアスラで落とせるし、ジュラルドンの10万ボルトも普通に耐えれるから、エアスラでいいかな。お相手眠ったままダイマックス。マジか、これ相当夜の族さん重いってことでしょ。てか最速起きされたらちょっといただけないっすね。第3ダーは耐えるか微妙じゃないっすか？セーフ。おう。さあ色眼鏡エアスラを、食らうがいい。さすがにこれ硬すぎね？どうなんでしょう。いやさすがにこれは直帰の硬さだわ。大魔してなかったら悪巧みエアスラでジュラルドン飛ぶはずだし。さあこちらもダイマックスですね。お相手さんジュラルドンにダイマックス切ってきたことからも、すでにかなりきつそうだからここで一気に畳みかけたいぜ。このターンも寝ててくれると楽なんですが。あちゃー、起きちゃうか。老武神のマッハパンチ耐えるくらい HP 残してほしいけど。硬すぎませんか？私もこんなに余裕だとは思わなかったぜ。さすがだ。さすが特殊耐久がガブリアス並みのことはあるぜ。それ夜の族さんの強さよりもガブリアスの強さが目立ちませんか？よーし。おう。これが夜の族さんの特性色眼鏡の強さ。鋼タイプにもひるまず勝てるんだぜ。鋼タイプ狩るための炎技すらもいらないわけですか。一応熱風は覚えるんだけどな。あと夜の族さん他の特性に不眠もあるから、カバルドンみたいなあくび持ちも牽制できるかもしれないっすな。色眼鏡じゃないとアタッカーとしてはきつそうですが、夜の族さんの特性の採用率なんて誰も知らないので、不眠も警戒されるかもですね。お相手さん老武神から来るのか？さすがにマッハパンチは耐えるぞ。それにしても夜の族さんのデザインも可愛いですよね。お腹の三角がシンプルで終わった？まさかの夜の族無双。それではお相手さん、対戦ありがとうございました。おまけ。いやー、催眠術当たりすぎて空振り保険の良さをお見せできないぜ。1試合目で発動してましたけどね。空振り保険の登場で催眠は当たっても外れても美味しいし、ゴースト技を無効にしつつダイジェストで全抜きできるし、色眼鏡のおかげでタイプ相性で受けられないし、夜の族さんはマジで強くなったと思うぜ。で、このおまけは何をしてるんですか？破壊光線、みたいじゃん。かっけー。耐久のあるシャワーズも一撃なのさ。かっこいい破壊光線を見せたかったのであって、決して日頃ブイズにボコされてるうさばらしをしたかったわけではないんですよね。図星かよ。この後ちゃんと勝てました。めでたしめでたし。